アーティストインタビュー。働くってどういうこと？今回は労働を現代思想から見つめる立花さんのお話をお届けします。インタビュアーはアートスタッフの穴瀬ひじりさんと山崎かなねさんです。それではお聞きください。どうぞ。インタビューの私たちの自己紹介も、アートスタッフの穴瀬と申します。アートスタッフの山崎と申します。よろしくお願いします。お願いします。まず立花さん、自己紹介をお願いします。自己紹介というとも、一応アート作家ですけれども、私はこの働くアートに選ばれたことを最初ものすごい不思議だったんですよ。なぜならば、私は働かないことを信条として生きてきまして、子供の頃から働くということが嫌いだったんですね。なんで人間は働かなきゃいけないんだと。で、そのために努力して、つまり働いてね、ある程度お金を儲けて、その後はずーっと何十年間も遊んで暮らしてるわけなんです。で、一応、運営の方としては、こういうやつも入れた方が面白いんだろうなということで、期待されてるんだろうと思って、働かない人間からの働くものっていうのを表現できたら面白いかなと思ってます。まず、普段はどのような活動であったり、普段制作されている作品について教えていただきたいです。普段といっても基本的に働くのが嫌いな人間ですから、大体年に1回ぐらいですね、作品発表するのは。1回ぐらいは作品発表 しないとちょっとみんなから忘れされるかなっていうのがありまして、でそれ以外は何をしてるかというと、ギャラリーの運営をやってました。数年前、コロナになる前までは京都にギャラリースペースを持ってまして、そこで若い人たちとかあんまり売れてない人を対象に、作品を売らないような見せるだけみたいなアートスペースができたらいいなと思って、アートスペースと、それからあとバーカウンターが置いてあって、オープニングパーティーとかクロージングパーティーがメインになるようなアートイベントみたいなものを皆さんにやってもらってました。じゃあ次の質問をいきます。立花さんは先ほどから働くのが嫌いとおっしゃってましたが、今回のテーマが働くアートということで、このテーマにどのような第一印象を持たれましたか？第一印象としては困ったなですね。私どうしましょうと思ったんですけどね。でも、この働くというのからなぜ人間は逃げられないのかな。ちょっと別の話ですけど、働く以外に私、家庭というのは嫌いだったんです。自分の家。で、家から逃げたい。家庭を作るんじゃなくて、家庭とか、家族っていうものから逃げて一人で生きていきたいっていうのがずっとあったんです。で、それを、家から出て、もう、1000キロも離れたところで、誰も、親戚もいないようなところで、暮らし始めて、やっと一人になったと思ったんですけども、意外と、周りに仲間だとか、例えば私、大家がってるんですけども、田中さんに対して家族的な思いね、例えばコロナ禍で困った時はどうしよう、助けようとか、だから家族っていうのはまたいつの間にか自分の前にできてしまうんですね。で、家族というものから逃げたつもりでまた別の家族を作ってしまう。家族から人間は逃げられないんですよね。それと同じで、働くというのも、働くことから全部逃げようと思ってきたんですけども、じゃあ何をしてるかというと、アート作品作って働いてたりとか、で人間って働くことからも逃げられないと。これはもうしょうがないんだなっていうのが結論みたいなとか出ちゃったんですけど、これどうしましょうね。結局働くことになってるんです。そうですね。今回は英語でシーシポス、ギリシャ神話にある岩を上まで落ちていって、それがまた落ちてきて、それを永遠に繰り返さなきゃいけないっていうことになったシーシポスっていう人から取っているんですけど、題材とか名前がですね。で、シーシポスのようにただ単純労働をしているように思えて、実はその中にある希望とか夢とかそういうのっていうのは
例えば神の場合は下り坂の時にキリストは何か見ていると、希望とも何とも書いてませんよ。でそのために彼の足取りは確かなんだみたいなことを書いてますけど、そういうように単純労働とかつまんない労働の中にも人間は何かを見えているはずなんですよね。でそれは何かって、私の場合は今回は、作品を見てもらえば分かりますけれども、その先の展開とか不確実なものっていうものを見せられればいいなと思って作ってるんですけども、皆さんがどう思うかちょっと分かりません。その神話と結びつけたのは、最初にこのテーマが決まってから、その選択肢がいろいろあった中で神話とつなげるのが。そうですね、私は働くというので、自分が働くの何が嫌いなのかっていうのをずっと考えたんです。いわゆる単純労働が一番嫌いだと。大体そうですけどね。で、単純労働で、神様が思っても、人間が一番嫌いな労働っていうのが、岩を持ち上げて、ただ、下ろすっていう、その作業だったわけですよね。だから、一番、神から見ても人間から見ても一番嫌いな労働っていうのは、まず見せて、作品にしてみようと思ったわけです。その作品を通して多分来場者の方も体験してみることが、来場者に向けてこんなことを思ってほしいとかメッセージなどは。そんなおこがましい。どう思ってほしいな、ただ単にね、面白いなって思って、やってもらえばいいんですよ。その時に何を思いなんてことは言いません。ただ、やればね、多分、記憶に残ると思うんです。作品をいじったという記憶が。で、自分が労働してる時にそれが出てくると面白いなとは思ってる。それを作者の勝手な希望です。勝手な希望だけど、見に来る人はただ楽しんでね、遊んでくれればいいんです。この遊ぶっていうのと働くっていうのが、もう人間の行動っていうのはどちらかにしか思えないんですね、勝手に。例えば、生活以外に何か活動していた場合、そいつは遊んでるのか働いてるのかってもう、そういうふうに分けてるでしょ。で、それが分かんないところっていうのもまだ現象的なものがあるわけですよね。働くと遊びの。で、そういうのが、行動だっていうことが、今回作品でもあるんですけども、だから、体験して、面白いなと思ってもらえるのが一番ですね。遊びだと思ってくれるのが。立花さん、楽しいお話ありがとうございました。ぜひ会場を訪れて、立花さんの作品を動かしてみてくださいね。筑後アートファーム計画2021働くアートは、2021年12月11日土曜日から2022年1月23日日曜日まで、福岡県筑後市の九州芸文館にて、藤弘さん、寺江慶一郎さん、そして立花さんによる3人の個性豊かな現代美術作家の展示です。観覧無料です。時間は午前10時から午後5時まで、お休みは期間中の月曜日、ただし祝日の2021年1月10日月曜日は開館し、翌日の1月11日火曜日が休館日です。働くってなんだ？アートの働きとは何だろう？皆さんぜひぜひ遊びに来て、作品を見て体で感じてくださいね。ナビゲーターはアートスタッフの中尾絵里でした。